浮世絵が変えたメイクアップの美術史。古くから描かれてきた女性のメイクアップ姿。メイクの流行は薄化粧、厚化粧と多岐にわたり、次第に女性は目立つ化粧は見せないようにという時代になっていきます。そんな風潮を打ち破ったのがこの浮世絵。化粧という女性の隠された生活を描いたこの一枚は、化粧とファッションの中に女性とは何かを改めて問いかけました。次第にメイクアップは多様に変化あるものになっていったのです。いろいろな時代のファッションとメイクを見るなら、366日絵画で巡るファッションショーをどうぞ。